今ゲームスタートです。大阪がまずは何としても相手の司令塔安藤を抑えようというディフェンス。中、花丸で、はい、リスクでもらいました。よく見てましたね。ボーダーに渡して竹内、あーニック系がスチール、流れ手を伸ばしました。そしてニック系がそのまま行く、決めた。ファストブレイクで決めました、ニック系。さあ、そしてファストブレイク、後藤シュートに行く、落ちたボールはニック系、さらにトラビスだ、ダンク決めた。このショットは入らない。ビフォード選手のディエンスのパスです。ビフォードは走る、そしてコーナーからのスリーはどうだ、決めた。安藤誠也決めていきました。今日はリバウンドを頑張る、対処するんだ、ケニスヘッドコーチはそう話していましたが、その通りの動き。ビフォード、あー、さすが決めていった。ビフォード選手決めてくれるんですけども、スリーは打たせない。ニカ、ニカのショットは決めた。2選手のニカ、ここで決めてきました。金丸、スイオチ、来ました、来ましたね。さすがです。助け合いながら点を取ってくる、こういったチームオフェンスができてくるようになると、どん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 安定感も増しますからね。安藤、バスケットボールカウント。はい、ここも激しく当たり合ってますね。逆サイドはカットした。後藤、パスブレーク出るか。トラビスだ、トライした。島根がリズムを戻すか、ね、非常にいい点の取り方だと思います。ここは大阪のリズム、はい、後藤からトラビスは外回る、うわー、トラビス来た。キャプテンが乗っています。さあ、ニック・ケイダバンクショット、ここはうまくいった、はい、ちょっとマッチアップミスになりましたね。エースも乗っている。外から後藤はどうだ、後藤来た。ただ後藤がボールを回収、そして安藤から中、ニック系だ。あ、ここは決めた、はい、でしたね、はい、ここはさすがですね、はい、手を伸ばしましたが、安藤にボールが当たりました。安藤のジャンパー、ここは安藤が一本と、はい、そして今もどういった形でも自分たちはミスで崩さないことですね、うん、でしっかりとピンチを保つということが大事になってくると思います。 K のスリーだ、はい、こういったところミスのところでオフェンス、ミスの後を見逃さなかった。ファイナルラウンド、はい、ちょっと単発なシュートになってますからね。逆に島根にとったらここでいいオフェンスで点を取っていくということが非常に大事になってきますね。ビフォードスピードに勝ちました。さあ、大阪はどんな風に戻すか。おっと、ビフォードナイスカットだ、そしてケイダ、いや、完全に島根が、さあ北川、はい、まあ、ディフェンスの形は今こうゾーンの形ですね、はい、あーっとボールを奪われたか、いや奪い返した。中、ビフォードだ、いやこれはあの助かりましたね、島根ね、はい、はい、ここ大事なポイントなんですけどね、ちょっとあのなんとか強発でディフェンスを抑えたいですね。決めたケニン・ビフォード、どんどん攻めていく必要はあると思いますね。外からのショット、よく沈めました。白浜やってきましたね、はい、それこそ2本続けてシュート打ちましたけれども、はい、やっぱりあの効率よくノーマークができたところで、こういった早いシュートでも点を取っていく必要があると思いますね。はい、安藤決めてきました。有言実行、さすがです。自分はオフェンスリバウンドが得意なんだ、そう話していました。モア、ここでケニン・ビフォードが来ました。ちょっと、ね、島根がやることが全部裏目に出ちゃってるんで、うん、はい、やるべきことをやることが大事と手慣れヘッドコーチも話しています。沈めてきた、ビフォード、スリーもある、ジャンパーは、あー、ここで決めた、あー、強い。ニック系のリバウンド素晴らしい、そして安藤がオープンだ、決めた。安藤誠也は諦めない、時間がない、守ってますね、ちょっとタフな、あ、大成功ですが、よく決めましたね、阿部。ここでゲーム終了です。